天皇陛下のご臨席を仰ぎ、第189回国会の開会式を行うにあたり、衆議院および参議院を代表して式辞を申し述べます。本年は終戦および国際連合創設から70年の節目の年にあたり、この間我が国は国際協調の道を歩む中、経済の発展にも努めてまいりましたが、今なお内外の諸情勢は誠に厳しく、緊急に解決すべき幾多の重要問題があります。我々はこの際、我が国を取り巻く現状を深く認識し、内政外交の各般にわたり速やかに適切かつ充実した審議を行い、国民生活の安定向上に万全を期すとともに、諸外国との相互理解と協力を一層深め、世界の平和と繁栄に寄与していかなければなりません。ここに開会式にあたり、我々に課せられた重大な使命に鑑み、日本国憲法の精神を対し、おのおの最善を尽くしてその任務を遂行し、もって国民の信託に応えようとするものであります。本日、第189回国会の開会式に臨み、全国民を代表する皆さんと一堂に会することは、私の深く喜びとするところであります。国会が国民生活の安定と向上、世界の平和と繁栄のため、長年にわたり、たゆみない努力を続けていることを嬉しく思います。ここに国会が当面する内外の諸問題に対処するにあたり、国権の最高機関として、その使命を十分に果たし、国民の信託に応えることを切に希望します。